今回はワイドタイヤ化パート1としてそのプロセスを紹介するよ。最初に ZX10R 用のゲールスピードタイプ R ホイールを履けないかってみたんだ。もちろんスイングアームの根元付近に干渉したけど、多少削れば入ることは入ったよ。面白そうだから中古のスイングアームを買って干渉部分を大胆にいっちゃった。もちろん開いた穴はしっかり溶接で塞いだよ。最終的にカーボンを張り込んで下手な溶接跡を隠したけどね。タイヤとスイングアームの干渉はなくなったんで、次はチェーンラインの調整だね。NSR のホイールは中心からスプロケ内側面までのオフセットがだいたい 94mm。 ゲールスピードのホイールだとオフセットは 100mm なんだ。だからスプロケハブとカラーを含めて 6mm 薄く製作できれば装着できるはずだね。それで 6mm 薄くしたスプロケハブとカラーをアルミ材から削り出すことにしたよ。まずはカラーの製作だよ。カラーはこんな感じで中華旋盤でも簡単に作れる範囲だね。次はスプロケハブだけど、こっちは中華旋盤じゃキャパオーバーな感じ。でも少し無理しながらでも作っちゃうよ。旋盤での加工はこんな感じだね。ベアリングのはめ合いもいい感じにできてるよ。ベアリングは6906を使ってるよ。次にタップを切る作業だね。これは見た目以上に位置関係がシビアなんだ。スプロケとちょっとした位置合わせ用のジグを使ってるのがわかるでしょ。6本のボルトがきれいに締まった。これでスプロケハブとホイールカラーが完成したよ。次にドライブスプロケット側のライン合わせだね。これはスプロケを裏表逆に取り付けることで 5mm くらいは移動できる。残りの 1mm は裏面の取り付け部分を削って計算としては辻褄を合わせた。
実際にはこの切削はなくてもいけそうだから使ってないけどね。次にブレーキディスクの取り付け位置の調整だよ。ブレーキディスクは ZX-10R 用の配置よりも内側に寄せる必要があった。これは 10R 用のブラケットを旋盤で削って合わせることができたね。あと、ブレーキ側のホイールカラーも 10R のものを削って合わせたよ。それと、ブレーキディスク系は NSR も 10R も同じ 220mm なんだ。だから、10R 用のディスクを簡単に流用できたよ。これで NSR、ノーマルキャリパーでワイドタイヤ化ができたけど、せっかくなんでこの機会にキャリパーブラケットを自作したよ。ブレンモのカニキャリパーを下側に取り付けできるタイプだね。こんな感じでなかなかの迫力ある見た目になったよ。ちなみにタイヤは BS の RS10 で 190mm 幅55扁平だよ。実際のタイヤ幅は 185mm くらいだけどね。ワイドタイヤかとはいえ基本的にノーマルとの互換性を気にしてるんだ。余り物のスイングアームでの交換作業だよ。後で要所のクリアランスを紹介するけど、スイングアーム単体でホイールを組み付けないとクリアランスを確認しづらいんだ。こんな感じで交換できるからノーマルとの互換性を分かってもらえたでしょ。スイングアームとタイヤのクリアランスはこんな感じ。ブレーキ側のフィッティングはこんな感じ。スプロケハブとスイングアームのクリアランスはこんな感じ。チェーンを模した 5.5mm のアルミの角材を添えてクリアランスはこんな感じ。どこもミリ単位の極小クリアランスだけど一応取り付けられた。街乗りする分には問題なさそうだし、見た目もなかなかいい感じになったよ。今回はゲールスピードタイプ R ホイール装着までのプロセスを紹介したけど、今のカーボン中毒号はタイプ GP1 ホイールを装着してるよ。タイプ GP1 ホイールの装着までのプロセスはまた別の動画で紹介するね。それ以外にも DIY カスタムの情報やノウハウを動画にするからチャンネル登録しておいてね。